今回の OK ミュージックもそうなんですけど、 Facebook が出て、水平、もうたくさんの分野のソーシャル、みんなでこう情報公開共有するっていうのが出始めてきたんですけど、次何かっていうとバーティカル、要はある一つの分野に掘り起こした SNS が今度出てくるって言われてます。我々はその一つとしてマイクロソフトさんと組んで商品だけの SNS、 これを一つ始めたんですけど、今から浅見君が話してくれますけども、音楽に特化した SNS っていうのが一つ僕はあるんじゃないかなと思います。でこういう横展開をどんどんしていきたいと思うんですけど、本体である OK 部にはもう20万を超えるですね、質問と回答がたくさんあります。由紀さおりさんの曲後で出てきますけど、なんで流行ったんですかとかですね、はい、松崎しげるさんのすごいこうバラードですね、あれはどうなってるんですかとかですね、はい、まあ、今みたいな感じでですね、たくさんの質疑応答があります。中には昨日の夜何チャンネルかわからないし、どんな番組だったかもわかんないけど、どんな CM だったかもわかんないけど、ララララルルルルルルルララララっていうCM ソングがあったんだけど、これを今日帰りに買いたいんだけど何かっていう、本当にルルルルララララって書いてあるんですけど、そのに対して多分この曲じゃないですかっていうのが載って、でタワーレコードで買いましたみたいなのがあるんですけど、そんな QA がたくさんある中で、今回OK ミュージックものすごく親和性があるんだろうなっていうことと、バーティカルの SNS としては十分今後可能性があるなということで、その辺りをちょっと見ていただきたいと思います。ネガティブには CD の勢力が非常に落ちていたりとか、配信が頭を打ち割ったりとかしております。ただポジティブな面としてはですね、まずカラオケだとかイベントコンサートとかは非常に活発でどんどん大きくなっている上に、実はセールス、市場としては日本だけで1兆円をまだ超える市場でございます。まとめますと、音楽とソーシャルを合体すれば、新しい音楽の楽しみとか新しい市場が創造できるでしょうと。その中で手堅い5割に達する大人ミュージック分野、後で詳しい説明あるんですけども、ロングセラーの分野できちっと立ち上げていけば、きちっとした市場になって、新しいサービスが創造されるというふうに考えています。お願いします。で、大人ミュージックで特に大きなトピックスだったのをいくつか並べてみたいと思います。坂本冬美さんの J-POP カバー、また君に恋してるは2009年1月発売だったんですが、 CD シングルとしては2011年まで、ロングヒット、そしてそのフル音源のダウンロードは、その3年間で100万件以上、演歌歌謡曲ジャンルでは異例のダブルヒット、 CD とダウンロードのダブルヒットになっております。そして2枚の J-POP カバーアルバムがその間発売されましたが、合計30万枚以上のヒットになっております。そして東日本大震災以降、上を向いて歩こう、坂本九さんの1961年10月発売のアルバム、シングルですが、その50年以上前の楽曲が震災直後、ラジオ局の方たちが皆さんを日本を元気にしようと各地で盛り上げたり、リクエストが大量に来たということで、オンエア回数が18位にチャートイン。でその楽曲っていうのはオリコンが始まった1968年以前のものなんで、それまでチャートインしてなかったんですが、さまざまな、リクエストがあり、発売50年目にして、CD シングルを発売したところ、62位にチャートインすると、そういう異例の現象が起きております。まだ 中規模の、トピックスとしてさまざまな現象が起こっておりまして、それがさらに今後伸びていくのではないかというヒットの兆しが見られます。例えばアン・ルイスさんが、ツタヤで発売されている999円ベストの、があるんですが、そのシリーズの中でのトップクラスの3万枚の売り上げになっています。これアン・ルイスさんとしても15年ぶりのヒット、そして小泉今日子さんが3月に30周年ベストなんかで30周年という30年という、ベストバンドされたんですが、それをオリコン最高位11位、それをトップ10入りしていれば20年ぶりの快挙、それぐらい20年ぶりに大ヒットしたということです。そして高橋真理子さんが09年
10年と2年連続でカバーアルバムが2作連続でトップ10入り、彼女も60、いわゆる還暦世代でいらっしゃいますけども、それでも合計10万枚以上のヒットになっていると。なだそうそう、夏川りみさん、これは CD は2001年の発売で、そこから10年以上にわたってカラオケでヒットしてます。で、 CD のランキングは落ちていますけども、 iTunes での単曲外はカラオケランキング、歌謡曲ランキングで今でもトップ3入りするという、すごいロングヒットになっております。そして07年に発売された岩崎宏美さんのゴールデンベスト、実はこれ私が編成したんですけども、こちらについてはオリコンでは300以内には入ってないのに累計3万枚以上の、つまり週間では300枚前後の売り上げかもしれないけども、年間で5000枚、そしてそれは累計では発売以来3万枚以上のヒットになっているということになっております。